いい感じじゃない？にゃんにゃくさん体調大丈夫かな？もう元気もりもりですよ。今日良くなった？良かった。てか久しぶりじゃない？皆さん。なんかさ、一日もさしないとさ、もうね、久しぶりに噛んでちゃうね。霧が晴れた。よかった。大丈夫学童アップデートさんか。大丈夫です。元気です。いえいえ。みんな心配してくれてありがとうございます。コスモさん、エリーのツイート見た？エリーさんの見ましたよ。仲良くとか言っちゃって、もう嬉しかったです。もう本当に皆さんに見せてあげたいぐらい壁紙してます、今。ローズさん、カズミ痩せたんじゃない？痩せてない、全然大丈夫。痩せてないよ。だって今日めっちゃ食べたもん。梅さん、エリちゃんの通称見て二人とも可愛い。そうなんです。欲しいな、森さんが撮ってくれたから欲しいなと思ってたんですけど、まさかツイートしてくれるなんて嬉しかったです。ありがたき森さん。ひなさんこんばんは。格好可愛かったでしょ。ハートにしちゃった。寿司屋さんこんばんは。こんばんは。あ、今日も可愛いです。原倉さんありがとうございます。あ、そうだ、あのお話し会明日の12時までなので、皆さんまだ申し込んでない方がいたら申し込んでみてください。ね、追加で全然申し込んでもいいので。エリーさんがまたツイートしてくれてるみたいです。夢見が教えてくれました。グレンさん、エリーが仲良しって言っててこっちも嬉しかった。本当です、嬉しすぎる。大野高美さん、大話し会かすみで申し込んだけど買ってよかっただろうか。バッチグーですよ。全然よく良いでしょ。待ってます。早川さん、お話し会っていつだっけ？6月の17、18と7月の29かな、30か31だったかな。あとオンラインがありますね。お話し会前日申し込みました。せいちゃんさんありがとうございます。待ってます。かわいいナンバーワンありがとうございます。オンリーワン、あなたのオンリーワン、オンリーワンかつナンバーワンです。トリッピーさん、あ、夢見に昨日ありがとうなって伝えといてください。わかりました、伝えてきます。今日はいい夢見れそう？最近夢見てなくて、夢見たい。なんか夢 見ない方がいいんでしたっけ？なんか見たら浅いみたいな聞いたことあるんですけど。レム睡眠がいいの？あなたのハートをバスミー。私の名前は、ありがとうございます。笑顔とエクバがちゃんポイント。愛媛県出身、17歳のかすみんこと奥野かすみです。よろしくお願いします。今なんかキャッチフレーズしないとなんか落ち着けないっていう声があったのでしました。マキマキマキさん、山形なのでオンラインに申し込もうかと思ってる。オンラインでも全然いいですよ。全体申し込んでください。明日の12時までですよ皆さん。今日のうちに申し込んないと明日忘れちゃうよ絶対。ヒロインさんこんばんは。ね、ミクニア・ゼンジロさん、この辺の場所を一緒になったから、彼でゆっくり話しましょう。ゆっくりお話しましょう。いろいろ話すことあると思いますよ6月。本当に本当に話すことあると思う。あるよね。誕生日私あれもあるじゃん。あれもあるので。あ、クライさんがすごい可愛いお花みたいなの作れてる。ありがとうございます。トシさんこんばんは。バタコパタコさんこんばんは。こんばんは。あ、夢見てるけど忘れてるだけ。あー、そういうこと。
ユリアピースさん、カスミン、ヤッホー。ミクニャゼンデさん、幕張は3部だよね。3部です。先生さん、あれが気になる。あってお話し、あれっていうか、まあ別に正直しょうもないというか、しょうもなくはないけど、まあお話しする話題はあると思いますよ。安心してください。なので会ってお話ししましょう、みんなさん。アップデート中さん、お話し会の日、会社の勉強会で幕張にいるんだが、抜け出してメッセ前に滞在しようと思う。送られないですか。お話し会でよろしくね、待ってます。出席率 100% の、ちゃんひなちゃんが今下にいますね。そう、まだ言えないの。今後言えると思いますので。なんならね、6月17日タイムリーすぎるよ、本当に。秘密知ってる多分。何、後で言う。お誕生日、お誕生日もある。お誕生日お祝いしてください、皆さん。ひでたんさん、こんばんは。エリーちゃんがインスタでコメント返してるみたいよ。コメントしてみた。インスタやってないんですよ。見れないし。そうなんですか。で、俺エリーお姉ちゃんからリップ来てるのを見ました。さっき夢見が見せてくれた。後で返信しようと思います。熱っ。ちゃんひなが生えてきたって言ってるよ。収穫する。かわいいね、ひなちゃん。かわいいね。大好きなメンバー、ジョイフルコンビにしていいですか。大丈夫ですよ。ジョイフルコンビにしましょう。ジョイフルインザ全国。ひなの出席率高すぎないって。しょうがない、ね、トリッピーさんがしょうがないよね。あれ、アズの方には行かないんですか。行ってきたんじゃない。トリッピーさん、シラリンさん、かわいい。え、やってないの。やってるよ。どこで。カラオケルーム。違うの。行った、行ったけど、先客がいたから。誰、ユノ。え、先客。プンプンした。プンプンって何。いや、もうそういうとこでやった。ハートありがとうございます。ひなちゃんと一緒に住んでますか。住んでないです。住んでないです。住んでないです。住みたいです。ひなは。ひなも。でひなってさ、言ったらさ、ひなのって言っちゃうの。確かに。マジで間違える。ひなちゃんもひなちゃんって言うからダメだよ。ダメなの。チャンスだよ。ひなさん、ハートありがとうございます。なんでひなって言うの。親がひなだし、親戚もひな。え、でもこうちゃん。BKP さん、こんばんは。こんばんは。ノーじゃん。え、違う。ひなちゃんは頭にひなが来るからいいの。でもコヒはこうじゃん。コヒっておかしくない。一人称コヒねってキモくない。こっちゃんね。やだ、こっちゃん。ちゃん顔じゃないから。いやだよ。何がいいかな。ね、でもひなはマジでしっくりくるかも。花からさん、じゃあヤギさんを見てくれるのまたね。大好きなカスミンと好きなメンバーのちゃんひなよ。また来てにゃー。ケイさん、こんばんは。急にわちゃわちゃ感が。もうレッスン終わりやとわちゃわちゃしますね。で、今日もわちゃわちゃしてました、レッスンも。無名さん、17期生も18期生も年近いけど敬語で話すの。17期生さんには敬語ですね。でも18期の中だとね、18期メンバーは全然タメで話す。一番最初からタメだったね。一番最初の何、顔合わせから仲良し。一番最初からタメだったで、マネージャーさんからも言われました、この前。言われたね。あ、言われた。前座の時ね。なんて。え、なんかあの、なんて言ったっけ、あの17期さんは、なんか最初はあまり喋らなくて、なんか最初に言われなかった。
ってそう言われた、言われたっけ、今も覚えてない。で山崎さんと高野さんとマサイさんがちょっと最初仲良くなったけど、仲良くてみたいな、うちらはなんか結構全体みんな喋ってたよねみたいな。あとレッスンの服がね、レッスンの服がなんか18ぐらいかみたいな感じです。ケイさんこんばんは、こんばんは、パムさんこんばんは、ミケニアテンデルさん、レッスン終わり何食べるの、何食べるかな、ご飯ご飯食べます、ちゃんと何白ご飯食べます。チバッターさん今レッスン終わり終わりです。ポンジューさんこんばんは、エヴァシリーズさんこんばんは、イメミンヤッホーって来てる、やっはー、うわ、なんだこれ、何だっけ、ミラーボールか、ありがとうございます。ソウヘイさん、キャスミンこんばんは、こんばんは、夜ご飯まだ食べてないの、食べてないです、今日お昼ね、いっぱい食べたの、パンナコッタと、何それ、え、パンナコッタ知らない、パン、いやいや、デザート、デザート、プリンみたいな、あ、そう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 、アーニンドーフみたいな。ツバッターさん星ありがとうございます、流れます。クリスティアンの太陽さん、清水さん若瀬みんちゃんに会いたいって言ってくれた、じゃあ清水さんあれですかね、お話し会来てくれるんですかね。たまごさんさんこんばんは、みっちゃんさんこんばんは、かりあげくんさん、水分ちゃんと飲んでるかい、私お水が大嫌いで、え、本当にお水嫌いなの、好き、世界一好き、大好き、もう本当お水嫌いだから飲めなくて、何飲んでんでしょうか、あ、大丈夫飲めなくて、なんだっけ、何話してた、あ、そう、今日は 1.5 リットル飲みます、飲む予定、でも今1リットルぐらい飲んでるから大丈夫。みんなお水好き、逆にすごい魔法のランプ怖い、ね、今日なんか漏れてる。エヴァシレイさん、マカリメッセのお話し会頼んでもいいですか、ぜひぜひ来てください、私の誕生日の2日後ですよ、お祝いしてね。お茶飲んでるの、お茶好き、でもさマジで紅茶が好きすぎて紅茶飲んでる。ケンイチさんこんばんは、こんばんは、みんなお水好き。うわ、コウヘイさんこの間外仕事やから 1.5 リットル飲んだ、暑いのでさすがにね、外いたら飲まないと死んじゃう。クレネラトンでさ、いくら喉が渇いても水を飲まないの、水よりかは紅茶とか飲んじゃう、だからレッスンでもそうなの、そうなのかもしれない、でも最近はお水飲むようにしてますよ、リプトンしかかな、ね、もう私配信でもさリプトンしか飲んでない気がする、17日連続コメありがとうございます。人間はお水でできています、もうそりゃそうやね、人間の9割は水だったっけ、8割だっけ。せいちさん、クレープ食べたのはこの前か、そう、この前クレープ食べました、美味しかったです。え、食べたよ、クレープじゃなかったっけ、でも写真まだ上げてなかったね、後で上げるね。誠一さんコーラ飲まないの、コーラ全然飲まないですね、コーラあんまり好きじゃないの、コーラファンタの方が好きかも。あ、いろはさんのジュースみたいなやつは飲む、桃が好き、一番。紅茶の種類は何が好き、何が好きかな、なんかいっぱい好き、アールグリーとかダージリンティーとか結構いろんなの好きかも、なんかあんまりこだわりはないです。ミルクティーは飲めないです、なんか誰かミルクティー飲めなかったかな、はい、コーヒーか、コーヒー夢、ミルクティー砂糖入れなかったら飲めんの、え、紅茶とかミルクティーって最近やっとね、そういうティー飲めない人多いんですかね、なんか味独特やの、え、美味しくない、めっちゃ飲めない、それ毎朝ミルクティー飲む、
匂いがおしゃれか。朝からミルクティー。水しか飲まない。めっちゃ大好き。それとの時も朝からミルクティーか、いいですね。ゆういちだよ。ゆういちアット本人から来ましたね。早く寝なさい早く寝なさい。リャクトさんこんばんは。こんばんは。ポニさん大好きです。ありがとうございます。あ、うわ、上さん、かすみはがんこちゃん見てた？ゼンマイ侍とか見てました。え、知らないの？がんこちゃんわかる。ゼンマイ侍も知ってる。世代じゃない？世代じゃない？結構世代な気がする。エヴァシリーズさん、コーヒーは飲める？飲めない。なんで？コーヒー、え、飲めないでしょ、だって、うん、ブラック、うん、ブラックは無理、本当に。来週オンラインお話し会、ほんまやん、来週やん。え、来週なの？オンライン早くない？早い。早ー。本当だ。あと、そうそう、あと1週間。1週間もないよ、5日ぐらい。早くない？かわいい、かすみ、いっぱい褒めて。かわいい。私は褒めて伸びるタイプです。めっちゃかわいい。髪縛ってんの好き。フォア大師さん、今年初めてカエルの鳴き声が聞こえましたね。私のところはまだ聞こえてないです。カエルの鳴き声なんて聞こえない。おでんくん知ってる？知ってる。おでんくん知ってるよ。黄色の、そうそうそう、半ペンみたいな、はんぺんみたいな。え、おでんくん、おでん食べに、みんなで冬。私おでん何が好き？具材、卵と大根。大根、こんにゃく。え、こんにゃくも好き。あと、いやね、もち巾着。え、そうだろ。あ、わかる、それはわかる。子供じゃない、なんかそれ。そうなん？子供が喜ぶ。ちょっとそうだよね。しらたきも好き。昆布好き。フィラさんこんばんは。ロニーボイさん、今ローソンのプレミアムロールケーキ食べてます。ロールケーキか、ロールケーキか。私ロールケーキあんま好きじゃないかも。食べれるけど、食べたいかも。でも食べたことない。黒沢和也さん、遊びに来たよ。野菜。好きな果物があるの？清水さん、いちごが大好き。いちご食べたい。待って、いちご全然食べてないじゃん。クレナトンです。ハンペンは西日本で食べないんだよね。確かに食べないかも。ハンペン、ハンペン、さっきピノ食べた？え、待って、タイムリーすぎる。食べました。18期全員食べましたよ、ピノ。18期じゃないの？違う、違うよ。怖くない？一緒なんだけど。全く同じですよ。私もピノ食べました。ピノをバニラ、あ、なんかさ、マリオだよね、あれ。マリオのパッケージのあのピノを食べました。ショートケーキピノ。トリビさん、ショートケーキピノ、そんなのね、ないでしょ。ないよ。変な顔してた。え、でもなんか水島さんがさ、ショートケーキ味のピノの話なんかしてた。そんなあるんですか？クレナナトンデルさん、星のやつあった？なかったです。インサイさん、こんばんは。こんばんは。ショートケーキ、ショートケーキのピノあるんだ。知らなかった。美味しくない？アイチェルさん、コーヒーちゃんって来てる。はーいって。違います。コーヒーじゃないらしいです。へえ、期間限定でショートケーキピノっていう味があるらしいです。え、食べたい。食べたことないね。イシさん、こんばんは。こんばんは。スポンジ？ピノショートケーキってスポンジってこと？え、ショートケーキの味のってことじゃない？いちごってこと？いちごってこと？いちごのショートケーキ？いちご味やん。そんなん言わんでええやん。そんなん言わんでええやん。どういうこと？シェイチさん、美少女が3人いるわな。確かに。3人？
私以外ってことでしょ。え怖い怖い、存在バレてないじゃない、この人が、この人がいる、え、バレてる、誰がいると思いますか皆さん。クライさん、イチゴは最後まで残す派です。私もです、最後に食べる派。待って、また動画だった、でかっ、ごめんなさい。18期が3人、コーヒー、ゆめみん、ちゃんひな、ブブー、全然違う、まずかすみもいるし、ポランコとゆめみ、ポランコとゆめみは合ってるけど、もう一人いますよ、ね、かすみかわいい、ゆういち、いません、秋山さん、いません、いなちゃん、いません、みんな、直腸は、直腸、特徴特徴なんやろ、顔キラキラ、うん、優等生さえちゃん、さえちゃんです、さえちゃん、はいって言って、はい、はい、新井さえです、何やったっけ、笑顔なら私に任せなさい、はい、さえさん、隣は成田ちゃんですか。違います、違います、成田ちゃんじゃないらしいです。みんなめっちゃ自撮りしてる、そんなことある、かわいい、申し訳ございませんでした。この写真撮っていい、全然いいよ、かわいい、かすみ、さっきかすみの動画回してたよ、ごめんね、オッケー、うわ、56分だって、パンシャパンシャ、じゃあみんなで読むか、なんでかすみが読んだらやりなさい、にゃんにゃかさん、ありがとうございます。ありがとう。12位、カズヤ、アットハチマキの人。ありがとう。ありがとう。カズヤさん多分来るよ、お話し会。ありがとう。ありがとう。11位、シュウさん。ありがとうございます。よかった。ありがとう。10位、トリッピーさん。昨日会ったね。昨日会った？みんな。昨日会った。会ってない。会いました。夢見はあったね。ありがとうございます。9位、ゼロさん。ありがとうございます。8位クリスティアーノ台湾さん、ありがとうございます。清水さん、ハンソム。7位かすみのふかふか膝枕、ありがとうございます。膝枕、うん、今度しようか。6位トモ、あ、読んで、ほらほら、あ、読んで、かすみが読めるの、違う、なんで、関係ないじゃん、だってほら、もうアットカフェイン中毒さん、ありがとうございます。5位先生さん、ありがとうございます。4位鳥海浩二さん、ありがとうございます。3位クライフさん、アットセヤカテクド、ありがとうございます。セヤカテクド、クライフさんめっちゃ来てくれる、あの1位めっちゃなるんよ。2位清水さん、ありがとうございます。で1位はじゃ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 んじゃんじゃん、ツバッタワーさん、ありがとうございます。ツバッタワーさん1位、何か読んでほしいコメントがあったら言ってください。すごい、せやかってこと、パチパチパチ、ホテイさんにね、うん、かすみがホテイさんのことめっちゃ可愛いって言ってますって言ったらね、うん、なんか2人のなんていうのコンビ名、うん、考えましょうって言ったらね、せやかってホテイにするって言ってた。いいね、え、私言ってくれたの、うん、ありがとう、めっちゃいつも可愛いって言ってますよ。ホテイさんと喋りたい、せやかてホテイにするわって言ってた、言ってそう、めっちゃわかる、うん、せやかてホテイさん見てますか。見てない。ホテイさん見てますか。ホテイさんとお話ししたい、可愛い、家に帰ったらエリコさんがいるから、いいよね、うん、家に帰ったらエリコさんがいる。ニッシーさん、18期泣き出して可愛い、やった、ありがとうございます。せやかてホテイ、ホテイさんとあの何コンビ、うん、押してください。押して、あ、アモーレ来てる。アモーレ、え、ケンチさんに会ったんでしょ、うん、白いバラ持ってた、
白いバラだったんだ。最初赤だったけどね、生えた。生えたね。多分水あげたんだよ、その。あ、納得できんのもちょっとよくわかんないけど。待ってみたら白いのも生えてた。ともさん、来週オンライン楽しみにしてるね。待ってまーす。早いよ、来週だよ。服も欲しい。はい。ねえ、どんな感じになるんやろ、オンラインって。難しそうじゃない？キズナさんこんばんは。ちょっともう終わっちゃうんですけど、せやかてホテミーはどう？いや、ホテイさん、せやかてホテイで、ホテイさんが言ったので、はい、バイバイ。あ、バイバイみんな、おやすみみんな、気をつけて。うん、もうだってあと1分だもん。終わります。ずっとつけてな。ね、ずっとつけてたいけど、もう皆さんもおやすみ、寝てください。早い、いっぱい寝てください。明日用事の人も待って、もう10時そうだよ。バイバイ、ゆみ。